はい、どうも皆さん、こんにちは。トッポです。今日はごめんなさい。アメリカの、なんていうのかな、グミみたいなの、あったので、それを見せていこうと思います。ここをまず回して、何これ？誰かのイボですか？食事中やめよう。おお、出る。なにこれで取って食べろと。なんだこれ。嘘でしょ？何これ。これコーラですよね、皆さん見る限り。これ食べますよ、また。消しゴムの味しかしないんだけど、これ消しゴムと梅干しを一斉に食べてる味しかしないんだけど。こんなまずいの？試したい方は、ぜひこれ、メキシコでしたので、買ってみてください。これ、味が、僕の、この味がわかると思うので。では、皆さん、次回お会いしましょう。さよなら。